どうもこんにちは、こんばんは、青いゲームです。ということで今回もですね、ドラゴンクエスト8実況プレイ続きやっていきたいなと思いますね。ですね、まあ、前回ちょっと終わってからなんですけども、ちょっとゼシカさんがね、あのドラクエ6の序盤並みにね、あの HP が低すぎるじゃないですか。あのミレイとかやばかったでしょ確かあれぐらい低いんで、ちょっとレベル上げようかなと思って10ぐらいだと思ったんですよ前回の動画で。2ぐらい上げてみたんですよ。なんですがまだまだ低いってことで、これちょっといやちょっとやばいかもね。だはもうほぼほぼヤンガスの半分ぐらいとかでもいいかいし、これちょっとまあこれすごいんだけど、まあまあいいやね、まあいいや、ちょっといきながら喋りましょう。でですね、指輪をはめ込んだ先に新たななんかダンジョンみたいな旧屋敷だっけ。あねね、またここだってんのか。さあ何がある。まあいきながらちょっと喋るんですけど、あれ何だったっけな。うわハエ男だっていきなり、うわマホトーンだ、聞かなかった。うわせなんだハエだけに早いのかでね、スキルあるじゃないですか。スキルゼシカ何に追いのけに全振りかなと思ってたん、先に行こうかなと思ったんだけど、作戦どうしよっかな。魔法は使うのにしとこうかね。で普通にでね、でなんだっけ、見てたら杖っていう項目があったんですよ。でなんか補助呪文じゃないけど、なんかそれっぽいこと書いてて、これもしかしたら、これもしかしたらね、ベホマラこれじゃないかなと思ったんですよ。斧、あ斧じゃないか、杖か、杖でスクルトとか、なんかこれじゃないかなってちょっと思って、ただスキルだから魔法覚えるわけねえかなと思って、一応ちょっと試しに一回振ってみたんですよ。そしたらね、ピオリも覚えやがってちょっと待ってと思って、と思って、いやスキル振ったら魔法覚えるわけじゃんこれまずいな。まあまあ今考え中ですね。2回目、まあ12位になった時はまあまあちょっと、まあお色気の方に振っておきましたけども、これ下どっちだ。なんだこれ、なんか怖くねえかなんだなんだここなんか今までにないじゃんあやっぱゼシカがもうすでにちょっと危ない。うわなんだこいつ。でで装備もね、あの宿屋さんあったでしょ、宿の町、あのククールがいたところ、あそこに行ったらなんかね、腐れカラベラとか、まあヤンガスだけなんだけど装備があったから、町いやこれきついなこれこれレベル一応2ぐらい上がったのね。まあ上げてないんだけど、あれ上げてないでそのまま動画撮ったらこれちょっと危ない。うわー結構きつかったかもね。これ結構きついんじゃないこれ。ほらちょっと真ん中のなんだろう。あ、なんか見えた。あ、おお見えた。今チラッてなんか見えたんだ。はい。なんだ。人く。あ、見なきゃよかった。待って今いいや、普通に返すよ。3、13、おっとナイスだ、ヤンガスナイスだ。やめて、ザキとかしないよね、やめて。甘い息ならまだいいでしょ、甘いから。おお、かっこいい、3人ともよけた。3、よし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 、そんなに言うほど強くなかった。危ない、四角になってたじゃんここ。で空っぽいで、ヤンガスはもうちょっとわかんないんだよね。鍵を開けた。ヤンガスはちょっとわかんないじゃん。あ、地図だ、地図だ。これはダンジョンにしか地図ないんだね、これ、このゲーム。あ、なあ、これあるないじゃ全然違うんだけど。全然違うだろ、これ。さあ、どこに行く？どっちに行けばいいんだ、これ。真ん中のこの、これ何なの、これ。あ、なんか像がある。なんだこれ、ロトの紋章ではないことは間違いないけど、待ってちょっと待って、回復しよう。ちょっと待って、満タンじゃない、ちょっとゆっくりゼシカで、青さんはあれです、青さんじゃないわ、ヤンガスはまあ別に斧振っとけ間違いないなと思ったら、蒼天魔山っていう技を覚えた。待って、どっちだろう。あ、どっちにしたって上から降りだから、上から階段2個あったじゃん、降りてきてるから
左も下もどっちも一緒ってか、まあだからちゃんと行けるようにすればいいってことか。また敵が出てきた。ちゃんと隅々までや探そう。やっぱり攻撃、じゃあまたじゃあまた蒼天魔山使おうぜ蒼天魔山使おう。蒼天魔山だからヤンガスだけもうあれなんだよね、だ異常にあのなんだっけポイントだけが9とか入るのよ。レベル1上がるだけで超上がっていくんだけど、だ他何振ろうかなって思ってるよね。あ、待った、なんもない。あ、釘、釘って何？え、釘ってこれあれ？あの、錬金に使ってたってやつ？え、こんなとこから出んのかよ。あ、階段だ。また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 。これは下に落ちるのか。ちゃんと行って。ってことは今んとここれだけ、いや、また、あっちにもあんだよな。全部一回ちょっと回ろう。回んないとちょっとわかんない。いや、釘ってことはこれ、こういう釘とかこういうので、錬金していくってこと？釘って次何使うんだろう。釘ってなんだっけ、何全部にこの間やんなかったんだよね。うわ、なんだここ、あった宝箱あった。待って、いやこれはすごいわすごいわ、これこれ絶対見落とすぞこのゲーム、これ絶対見落とすぞ作戦。命令されるようにして戦いまして行きましょう。で特技がね、で青さんは片手剣に振ってきました。今あのブーメランなんだけど、まあまあまああそこまあ間違いはないかなと。あと勇者に振ればいいかなと思ったけど、さあ行きましょう。蒼天魔山かっこいいね。たまに敵を麻痺させる気合の一撃、行こう。見せて見せて見せてくれ蒼天魔山とやらの実力を。封じ込められた。まあまあこれはいいでしょう。どうですか、来ます。ヤンガスってあれなんだな、 HP 多い系なんだけど素早さが低いタイプだな。あ、そこでピオリム使ったらいいのか。よっしゃ、 OK、 見せてくれ蒼天魔山。きた、どれがダメージ出るんだろう。通常で25ぐらいだったよね。どう、おーかっけー、お40強え。あ、めちゃくちゃ、ごめん、いや、痛、あ、痛、腕打った、痛ちょっと、あ、痛い、痛かった。なんだよ、蒼天魔山って MP 使ってた？使ってないよね。あ、2使うのか、やめとこう、危ない。よし、 OK、 もう見つけた、いいの見つけた。かっこいい、名前がかっこいいじゃん、蒼天魔山だって。なんかドクロがドクロが投げキッス。あー、7か、7か、中学生ぐらいだったら100ぐらいのダメージ入ってるんじゃないか中学生ぐらいで100ぐらいのダメージ入ったんだな、あれな。すげえ、40ダメージか。あ、だから MP 使う、だから技でも特技でも MP 使うのがあるのか。だからヤンガスの MP はそういうことか、投げキッス。これってあれなのかな、ダメージ上がっていくのかな。そのだからそのお色気のスキルあったじゃん、あれ上げてったらダメージ上がっていくのかな。さあ宝箱発見、鍵がかかってる。聖堂の盾、聖堂の盾、あ、これは、あ、よう見ないとわからん、え？じゃねえよって。これすごいな、これ探索だけで長時間食うな。まあ、ごめんね、楽しんで俺ばっかだ。さあこれ何使うんだろう、ちょっと使いたいね。人の牢には食い、人の牢には使えない、ん、入れてみよう。何に使ったの、生徒の盾が、あ、60、青さんにつけるか。はい、なんかヤンガスのさ、ヤンガスのさ石の斧にさ鉄つけてさ、鉄の斧ならんから面白くないそれ、ちょっと面白くない、それない、それはないか。ちょっと待って、どこだ、お、どこだ、なんかちょっとなんか一瞬なんか横向いたから俺敵出てくんのかと思った。これちょっとあれだ、今までのドラケーと違ってちょっと分かりづらいから気をつけなきゃいけない。絶対分かんないもんだって、俺絶対分かんないけど今上から上がってきて、だから一方通行のとこ一個あったじゃん。まあもしかしたらあれします、あのなんだっけ、ボスとかなんか先にもう進んでしまった場合はもう U ターンしましょう一回。あ、動画外でもう一回取りに行きます。じゃないと小さなメダルがちょっと絶対分かりづらいと思うんですよちょっと一応ね、ドラクエ7は結構あの
同化街で、あの、あれなんですよ、あの男女一回終わったら一回ちょっとこう戻ったりとか結構してたんですよ。あの取り忘れてるところとかあるかなってやってたんですけど、これはちょっとエイトはやばくないか。エイトはやばいね。どこだここ。まだまだマップ見ろ。あれこれどこだここ。ちょ待った、オッケーオッケー、分かった。ちょっと待って、これさっきのとこか。これこれさっきのとこか。これがさっきのとこか。ちょ待って、でもささっきのとこ行ってないとこあったよね。もう一回行かせて。なんかエリアチェンジってないんだね、あんまり。エリアチェンジって何？なんかちょっとしたこういうホラーゲームをやってるような、なんかこういうホラーゲームあるじゃん。ハエ男いっぱい出てくるな。これでもあんま探索してるとやばい。また忘れた。MP がやばい。これさあんまやってるとさ、MP なくなるわ。ちょっとあれだわ。ちょっと敵が強いから、ちょっと一旦避難。やめて、青さんやめて。オッケー、ジェシカオッケー、ナイス。やばい。まあ、ほとんどいいや。封じ込められた。あぶね、あぶね。ちょっと待った。ちょっとやばい。待った、待ってくれ。ちょっと待って、戦う。道具。やばい、なんで持ってないんだお前。ボギーしよう。あぶね。オッケー、10。ちょっと危ない。待って、よっしゃ、防御してるんだよね。4。危ない、ナイス。危ない。ヤンガス。お、いきなりここで。ちょ、危ないんじゃないのかこれ。ナイス4。危ない。待って、マジ待ってハオさん来んだよ。よしナイスだ。オッケー、1って。お前オッケー、倒せ、でした。よーほほほほ、あぶねー、あーぶな。アーサーレベル上がった。ドラクエはレベルがあっても HP が元に戻らんのや。さあスキルどれにしようかな。ブーメランいるのかな。敵はだから、勇気振ります。勇気と、剣でいくか。いやわからん、これがね、何が覚えるか。キアリック覚えた。なんで勇気でキアリク覚えるん。これなんで勇気でキアリク覚えるん。え、なんだ、ベホマラ欲しい。あ、ベホマラじゃん、ベホマがそろそろ欲しいね。さっきのとこどっちだったっけ。これ入ったんだよね俺ね。入ったからこっちは行った。壺発見。まさか、ほーら来たー。あっぶな、あっぶね。ってことは一旦行けんのか。これ戻ろう。オッケー、今んところ大丈夫。今んとこね。危ない、これは。ちょっとでもあれだよね、なんかちょっと小さなメダルの取り方がさ、ちょっと変な感じになって、変な感じとかリアルになってるからさ、なんか今までとなんか違ったような感覚があるの。なんかちょっとよくわからないんだけど、なんだけどこれもあれだよね。そうな、奥さん聞いてくださいよ。あのね小さなメダルでね、セブンね、あの不思議な石板があるっていう。衝撃的だったわ。あ、私びっくりしたわよ。まさかで衝撃的だったよ本当。待って、だからちょっと小さなメタル、何があるかわからないでちゃんと集めていかないとね。戦います、変えようと。で、すぐする。そっか、そういうことなのか。じゃあ呪文を使うなって書いてあるから、ヤンガスとかはあれだ、蒼天魔山使わなかったのか。まあいや、ボス戦で使うしかないもんな。でもなんか麻痺させるみたいな書いてあったよね。ちょっとあとなんだっけ、釘を使って何を作るのかっていうのも大事なのかな。だから素材があっての多分なんかよくわかんないけど、まあそういうことだよね。え、あっちなんかあるぞ。あれ、あ、なんかこっちになんかある。なんだ、あ、違う、なんもないんかい。そっか、待った、違うか。あ、なんか棺桶いっぱいある。すんげえとこだなここ。これあれだよね、今ってさ行き止まりがあってさ、なんだ行き止まりかよって勝手に思ってたけどさ、あれなんだよね多分ね。今まであれ 3D になっただけで、あの 2D でもさ行き止まりあったじゃん。あれをリアルにするとあんな感じになるでしょ。そういうことだよね。そ
そういうことだよね。何もねえのかよこの部屋ってちょっと思うじゃん、思ったけど、そっか 2D の時でもあったよね。あれが 3D だってリアルになるとあんな感じになるのか。そっか、そういうことか。下に降りて呪文で MP で、ちょっと一回ゼシカさんね、オッケーね。ベホイミがそろそろ欲しいんじゃないか。ベホイミが、これ毒？嘘でしょ、これ毒？待って、これさっき、あ、毒だ。あれさっきと、あれさっきと一緒、ここ一緒か。まっすぐ、これ毒沼？あ、違う、違う、こっちか。ちょっと分かんない、分かりずで、もうリアルすぎてちょっと分かんなかったぜ今。手をすり合わせた。ジェシカに聞かなかった。封じ込められてしもた。ベッドの上を歩くパティンやね今。だ、そういうことだよね。ベッドの上を歩いてごらん的な感じだったよね。で、攻撃、攻撃次でいいわ。やばい、これあれだわ、ほんとゼシカのレベル上げてきたから結果的にみんな全体的に2上がったわけだけど、上がってなかったらここきつかったんじゃない。結構マジでやばかったんじゃない、これやばかったぞ、間違いなくやばかった。で、まあ、やばかった、何がやばいかって今ちょっと考えられることが。さあ、ゼシカがレベル13になった、13になったごめんなさい、7ポイントだ。ここなんだよね、ここに振ったらピオリも覚えたんですよ。で、これ見て、ほら、魔力という多種多様な呪文を覚え、ほら旅の助けとなるって言ってるでしょ。だから俺これが多分無知ね。でもね、ただね、ドラクエ11で無知って結構強いかったんですよ。変な、なんか2回攻撃みたいなのがあってめちゃめちゃ強かったんですよ。僕ダメージ検証みたいなの多分やったと思うんだけど、お色気は多分間違いないと思うんですよ。でハッスルダンス絶対これだと俺はもう思ってるんで、ダンスって書いてある。ただ杖もこれがもしベホマーラーだったら怖えなと思ってるんですね俺。じゃあ行ってみよう。魔法研究家だって。杖の装備時に最大 MP が20上がった。杖装備してねそっちか、どっちだ。あ、こっち行けるんや、こっち。やばい、これ落ちんのか、もしかして。降りれた。何にもないよね。あ、じゃあマップ見る、マップちゃんと。いや、もうね、これ普通にこのまま上がってってもいいのか。いや、わからん。こういうやつほど。ほら。何もないか。ちょっとわからんよ。これ、今回のドラクエは。よし、何もないね。何もないね。ああメタルスライムだ！待って待って。よし、気づいてないって。よし、ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。これ、がっつり上がるんじゃないか、これ。いくぞ。え、会心の一撃ってあったっけ？あったっけ。うわー、マジに気づいた。お願いこれで一気に倒したい。お願いよし、1当たった。ゼシカの攻撃当たんない。お願い、マジに気に来い。よっしゃやったー。これレベル2ぐらい上がんじゃね。1378。よしよし8ポイント上がった。何に振る、もう斧振りすぎじゃねえ俺。だ、人情か、これど、いや、これね、俺タメルがあると思ってんの。ワンチャンバイキルズとかあんのかなとか思ってるぐらいだから。聖剣好きはまあ多分ここにあるでしょ。聖剣好きってか人情が分かんないよね。あの勇気っていうのと、あの主人公の青さんのと一緒で、これが何があるかも分からないんだよね。まあこれが楽しみでもあるよね。ちょっと一回ちょっとこっち行きましょう。はい、行きましょう。スキル、優しい人になった。お、ホイミの呪文覚えた。なんで、あ、やべ、ホイミ持ち1個だなと思ったら、ここに来ていけるホイミ覚えたよ。え、なんで。人情、優しさだから。優しさからって、どこだ、なんだこれ。また俺が今ここに、また行く、ぐるっと回れば。え、待って、こっちは何もないよね。なんかエリアチェンジとか全然ないんだね。どっちだ、こっちか。なんかしら何かありそう。これ
そっか、3D になっ、にゃーった。おー、5時ゴールドゲット。何もない。そっか、ドラケの世界って、3D になったからこれだけど、もともとこういう、結構グロい世界だよね。考えたら、そうだよね。この 3D の感じであれだな。あれやりたいな。あ、なんだっけ。喋れやって。なんだよって、いやいや。この 3D の感じであれがやりたい。あ、なんだっけ、ドラキュー5やったらちょっとなんかリアルじゃん。あのなんだっけ、奴隷のところの下りとかさ、こう結構な感じになるじゃん。1、14、5、強いな。ここの敵ちょっと強くないですか。あ、でもあれだ、ヤンガスしかレベル上がんなかったね。ちょっと投げるんかい。ヤンガスしかレベル上がんなかったね。25。呪文でギラで OK。 ちょっとゼシカさん、あ、ゼシカは薬草持ってんだっけ。確か持たしたよね俺ね。やめてくれー。うわうわ、なんかでもちょっと若干ね、バインバインが見やすくなった。なんだそれ。バインバインがちょっと見やすくなった。コイン見えとなえた。よーし、ナイスだ。いいよ、行こう。やめてそれ。これなったらどうなる。え、これまさか、うわ、もう今すっげえ嫌なこと思った。これまさかあれなんじゃないの。これまさか、これ一回出なきゃダメとかないよね。ないよね。一回出なきゃいけないとかないよね。8、13。やばい、青さんしか戦うやつが。オッケー、治ったのか。のっか、治った。あ、でもすごいね。まあ当たり前なんだけど、アクション、戦ってるアクションが見えるだけで飽きないよね。全然見てて飽きないんだけど、本も変わるもんかねってくらい飽きないよね。やっつけた。233。オッケー、メモって、どっち行くんだっけ。またね、逆もあるのか。こら、探索に時間かかるで。さあ、タンスがある、樽もある、ない。これはなんかあるでしょう。水草のカビ、チェナメダル来た。はい、予算がありますな。これなん、予算ありましたね。青さん、ほいに。一回か。もし、いや、これ、なんか、まあでも、ドルマゲスと戦うことはないか。さすがには戦っても勝てることはないわな。でもこれ、ま、うわ、なんかいる。これなんとかワトソンみたいなやつっていう感じの名前じゃなかったっけ。だからそんな感じの名前だよね。 なんかおるぞ。なんかいるぞ。もうでしか、なんかいるぞ。オッケー、よし、オッケー、戦うか、勝てんのか。よし、行くぞ。よし、なんかいるぞ。おお、ぬぬおぬおのおのおの、いや、喋れ、苦しい。神はいつこに俺、うん、おられる。あ、これあれなのか。神父が死んだのだ。みんな苦しみながら死んでった。怖すぎる。もう 3D になったら途端怖いんだけど。あの恐ろしい病が我らをだって味合わせてやる。ちょっと 3D 嘆きの亡霊。これ多分神父さんだったんだろうな。多分行こう。命令されろ。さあ、本気で行こうか。じゃあ、特技、あ、そういえば剣じゃねえや。剣、しかも剣持ってない。持ってなかった。呪文、ギラ、ホイミ、キアリク、キアリ、あ、仲間全員の眠りや麻痺を治すって。キアリク、あれ、キアリクってセブンになかったよね。なかったでしょ、キアリクって。なかったよね。あ、すげえ、こっから出てくんのか。あ、間違って、ごめんね。最後、想定マザーで呪文で、いや、どうする。フィオリン、ルカリン、やっぱもうボス戦、あ、ちゃんとしたボス戦って初めてじゃん。守備力17下げた。16、嘆きの攻撃、24、40、
ソーテマザン。さあ来い、ソーテマザン。ルカに2回ぐらいかな。かっこいい。めちゃめちゃ31。青さんをどうするかだよね。魔法で、どうしよっか。普通に攻撃感で特技で装填マザーにいっとこうか。カブト張り、これもいいね。もう一回ちょっとピオリム使おうか。ピオリムって多分今回初めての魔法だよね。2544増えた。ドラクエ11だったら結構使ってたよ俺。仲間を呼んだ。う26。さあこれはどのパティーンや。真ん中を倒していくパティーンか。ソーテマザー骸骨で呪文でどうさせよっかね。ピオリムルカナ骸骨。あ、またしもた骸骨いってもうた。ちゃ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 効かないのか、効かへんのかい。ソーテマザーよし来い。違う。お、動けなくなった。これはザコニだから効くのか。嘆きの攻撃誰だ誰だ。19のダメージが動けない。いいね、よかったんじゃない。9か、悪くなかったね。やばい、ちょっと呪文、毒になってるんだよね。毒ゼシカでヤンガスに特技で真ん中嘆きね行って、で道具で自分で薬草で使うでしかない。よし、何個いくつ。30か。ホエミと一緒なんだね。あ、でもレベル上がったから61まで上がってよかったね。どっか消えた。よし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 、どうしよう。でもブーメランがあるから多分他のやつ攻撃してんじゃないのかなと思うんだけど。ソーテマザン放った36。強い。そうや、思い出した、タコもそれなりに強かったな。そういえばやばい。20 57。これいいね、攻撃食らって。また毒食らうのかい。で呪文でちょっと、キアリーはちょっと待って、本意味で自分攻撃、いや待った、普通に攻撃しよっか。特技骸骨でテンションアップ使うか、溜めてさせようか。で呪文でじゃなくて道具で薬草で使う青さん。ちょっと魔法がちょっとわかんないんだよね。ちょっとね、38回復した。違う、ゼシカがいつ5上がった。溜める。これさ、テンション、いや、まあ、テンションってさ1回溜まったらずーっと溜まってんのかな。攻撃力アップみたいなの。骸骨ぐらい。ようや、あれ何気に装填マザーが骸骨にいたの良かったんじゃないのか。あれでもって呪文で、いや待った、オッケー、普通に攻撃しよう。もう攻撃しよう。装填マザーね。で道具で、いや道具いらんやろ。でルカニで、ルカナグループだからね。もったいないか、ギラかなんか使うか。いやちょっとなんでこれグループじゃないかな。行こう。オッケー、13。消防消防50。よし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 、骸骨いなくなった。ただあれを倒す、テンションが普通に戻ってしまった。そうで、まずは行ってくれ。80ぐらい来い、80ぐらい来い。かっけえ。91。強え、めちゃめちゃ強え。やめて、ジェシカやめて。18、オッケー、ナイス、オッケー、全然いける。うわ、めちゃくちゃ強くなかった。毒は来ないよね。来ないね、オッケーオッケー。ねもって一回ちょっと毒を、めちゃめちゃ強くなかった今。ヤンガスもう一回貯めようよ。え、めちゃめちゃ、え、何回貯めれんのあれ。貯めて貯めて攻撃で、あの元のテンション戻るって感じなんかな。ルカには入ってるから、もう一回ルカニを入れてみよう。いや失敗。1。ナイス、オッケー。まあ、毒のままでいさせた方が良かったから。力を貯めている。攻撃24。あー、やめて。あ、ギリギリやないか。ギリギリや。呪文、待って、あぶな、あぶな。ゼシカ装填マザンで防御いきましょう。7だぜ、7。さあ、オッケー、ナイスだ、青さん。いいよ、いいな、いいよ、早かったね。ピオリも入ってるのもあるかな。やめて、危なかった。もう防御でいいのか、何もしなかったら。そうだね、そっちの方がいいね。よし、こういけんじゃないか、これ。ドン、強い、クソ強え。ちょっと待って、これちょっと舐めてんな。あ、めちゃめちゃ強いやないか、これ。呪文普通攻撃でいいわ。また違う、
とどうする、攻撃しようか、したいね、ためよ。で道具で薬草で自分に使うと、ピオリも入ってるから多分14、18、薬草使った、よかった、薬草持っててよかった、薬草で貯めて、やめて、ジェシカ狙わないで、よっしゃ、オッケーオッケー、そうよ、ヤンガスとか狙ってくれよ、力貯めてる、また次91ぐらい出るでしょ、お前うざいわ、あいつあいつうざいわ、なんでフテンションが元戻んの、それないっすよちょ待って、ちょ待って攻撃、テンション元戻ったよ、なんで攻撃食らうとテンション戻るっていうシステムあんの、薬草、やばい、薬草がない、もっと買ってくれよかった、薬草使った、29回復、まあいいでしょう、20、お、来た、倒したじゃん、お前どうすんだ、お前親方いないのにお前まず歯向かって、あいつすげえ、あいつメンタル強いオッケー、死ね、死んでしまうだ、よっしゃー、勝った、魔物の群れをやっつけた、780ポイント経験値獲得ですよ、嘆きの亡霊は宝箱を置いてった、青さん宝箱を開けた、金のロザリオを見つけた、なんだ、何に使うんだ、なんか使うのかな、神よ神よああよ、結果的に良かったってことなんじゃないの、あ体力全開した、謎のどっちだ、まだ行くのか、さあということでちょっとね今回はですねこの辺で終わりたいなと思います、まあちょっとねセーブポイントがないのであれなんですけども、今回この辺で終わりたいなと思います、よろしければチャンネル登録そして高評価の方もお願いしますね、それでは皆さん